入るわよ。はい、空いてますのでどうぞ。メリアちゃん、久しぶり、元気そうね。はい、月花ちゃんも元気そうで何よりですよ。あらあら、見ないうちになんか綺麗になったんじゃない？それは月花ちゃんもですよ。以前より綺麗になりましたよ。もう、お互い褒めてばっかりね。それくらい長い間会いませんでしたからね。でも見た感じかなり成長していますね。自信だけでよくもここまで鍛え上げたものです。よく言うわよ。あの時メリアちゃんが私にそうさせたんでしょう。そうですね。月花ちゃんには広い世界で可能性を模索してほしかった。だから私たちとは別の道を案内したつもりでした。お金でかなり苦労したわよ。何度死にかけたか。まあ、それ以上に得たものの方が大きかったけどね。正直、今の私はメリアちゃんから見てどうかしら。専属心に寄せそう。ゴブゴブですね。正直今回のことかちゃんを見た後だとどうしても見劣りします。そう、相変わらず容赦ない厳しい判断ね。それで残りのゴブはどこに不満があるのかしら。不満ではありません。今はまだあなたの潜在能力を見ていません。だから判断できないだけです。そう、ならこの際はっきり言っておくわ。私はメリアちゃんに手打ちを明かすつもりはないわ。だから今ここであなたに潜在能力は見せない。ではどうやって私に証明するんですか？今回いい証明する場があるじゃない。大会でってことですか？正解、つまり大会で専属神のうちの誰かを私が倒したらその時は認めてもらう。それならどう？当たるかどうかもわからないのにかけるのですね。当たるわよ、勝てばいいだけじゃない。それともメリアちゃんが丹精込めて育ててきた現専属神は勝ち上がれるほど強くないのかしら。冗談、皆さんは1年前に比べてすごく強くなりましたよ。いいでしょう、もし月花ちゃんが大会で私たち専属神のうちの誰かを倒したらそのまま専属神に向かいましょう。それが私をうなずかせる方法、かなり1年前のことを根に持っているみたいですね、月花ちゃん。1年前、私は人生で初めて挫折した、その屈辱を味合わせられたメリアちゃんにそのまま返す。私の覚悟、ぶつけに来たわよ。言っておきますが、これがラストチャンスです。ここで負けた場合。諦めるわ、潔くね。私はそれだけ言いたかった。それじゃあまたね、メリアちゃん。はい、大会、楽しみにしてますよ。解消なしでネクラな主様抜きで何を話している、メリア。ネル、なぜあなたがここに。何、ちょっとした戯れだよ。それよりさっきの話は面白いが聞き捨てならないね。何が聞き捨てならないんですか？何、月下は主様の大事な存在、私たちにとっても海の親と言っても過言ではない。たかが器ごときのお前が出しゃばっていい案件ではないだろう。これは私たちの問題です。あなたには関係ありません。関係あるさ、正直、他の専属神など増やされる前にこの月下を専属神にさせろ。月下は、主の頭脳、に最も適した存在、この全世界どこを探しても見つからないほどのな。その理由くらいわかっているだろう、メリア。なに、この人、こんなにも私を専属神に押してくれるのは嬉しいけど。でもこれは私と月花ちゃんの問題なんです。ネルは黙っててください。仕方ない、両方が納得するならこれ以上の介入は無粋か。ジョナンに襲われた主様が来るまで待とう。はぁ、まさか、ヘブンズハート、が介入してくるなんて。とりあえず私は今の約束を変えるつもりはないから。絶対にメリアちゃんを納得させる、そして絶対に認めさせる、そのためだけにここまで頑張ったんだから。わかったわ、月花ちゃんの努力の成果、大会で判断させてもらいます。月花、この際ちょうどいい、このまま残れ。今この人どうやって私の横に。今から鈍感でヘタレな主様が来たら私から提案がある、それに月花も含まれている。少々ゆっくりしていくといい。わかったわ、でもあなたは。ヘブンズハート、のネル、アルジ、パトの神羅万象の従属だ。神羅万象の従属。おや、不格好で不作法なアルジ様の気配がするな、このままいるといい。さっきからけなしすごいわね。ということだ。なるほど、確かに神羅万象が使えない今、あなたたちに戦闘の極意を少しでも教えてもらった方がいいですね。ああ、それにこの1年ずっと同じ相手、それでは実戦で応用が効きにくいだろう。我ら、ヘブンズハート、の戦闘の方は無限、どのパターンでも演じてやろう。でもその中に私を呼んでよかったの、専属神じゃないのに。ああ、月下の手助けをしたいんだ、市場だから気にするな。ならお言葉に甘えて。月下どの訓練がしたい、予定を組むから教えてよ。強いて言うなら能力の訓練がしたいかな。そうか、なら決まりだ、明日またここに来てくれ、手配しておく。あの、お風呂いただいたのですが。あ、ごめん、メリアちゃん、私もお風呂いただいてもいい。いいですよ、ゆっくり長旅の疲れを落としてきてください。ありがとう、それじゃあ行ってくるわね。
すいません、長い間いただいちゃって。ほう、実際に見ると確かになかなかの逸材ね。主の目、か、またその目の使い方を特性含めて教えてあげよう。この方は。ふふ、主様の愛人だよ。さらっと嘘をつくな。でもな、不憫で貧困な主様、先ほどの修羅場を体験したら心が躍るというもの。という感じでからかってるだけだから気にしないでくれ。こいつはネル、俺の従属だと思ってくれたらいいよ。こいつとは主様よ、もう少し優しく呼んでくれないとさすがの私も傷つくぞ。じゃあこの子は。主様、それでは子供扱いだ。もう少しレディーの扱いを身につけるべきだ。ノーデリカシーな主様。このお方は、この淑女は、などあるだろう。淑女は違うだろ。楽しい人だというのはわかりましたよ。なんか変わりましたね、ことかちゃん。いえ、ただトトさんの仲間さんなら安心していいのかなって思っていまして。いい子ですね、ことかちゃんは。そうだな、ことかはあさってに来るといい。ヘブンズハートの中でも一番優しいルラに面倒を見させよう。ことかちゃんは大会には出ませんよ。知っているさ、だがその目は別にオーラなしでも扱える。扱えるようになれば自己防衛くらいは容易にできるようになる。ことかはもう主様のものだ。仲間外れにはしないさ。ありがとうございます。さて、主様は今から、ミガドルエデン、に向かうぞ。まず天使族と契約しなければ。今からなの。当然だ、主様。とりあえず医療に特化した天使と契約して私たちの鍛錬に耐えれるようにしないと。大会前に全滅してしまうぞ。ちなみに私は大丈夫です。情報収集などしておきたいので。そうだな、メリアに私たちから教えることはない。その方が賢明だな。よし、それじゃあ各自残り少ない大会に向けて準備をしよう。ことかちゃんは明日から学校を休んで私のところに来てください。いろいろ教えることがありますので。それならお父さんに連絡してからそうします。一応お父さんのお金で通わせてもらっている学校なので。わかりました。では明日待ってますね。さあ主様、今日早く寝たいならすぐに向かうぞ。はいはい、道案内よろしく頼む。ではことかちゃんは月下ちゃんがお風呂から出てくるまでの間にもう一度専属品について説明しますね。お手柔らかにお願いします。すごい、これがミガドルエデン。醜悪で激臭の主様からは考えられないほど綺麗な世界だろう。それは単純に傷つく。気にするな、私はそんな主様も気に入っている。この子ツンデレすぎる。着いたぞ、ずっと私の体を触っているいやらしい主様。はっはぁ、寝るは俺に死ねというのかね。そもそも主様の世界なんだから死ぬどころか、すべて思い通りにできる。それでここが展開。ああ、私が探している天使の気配がこの辺りにあったからな。あらら、女帝様本人が直々にここまで来るなんて珍しい。あそこにいるのは。ああ、私が探していた天使だ。レイアポストール、序列4位、スケセド、のミエルだ。ふん、一番最初の契約者に選ばれたのは私なんだね。せっかく主様と女帝様が起こしに来たんだからちゃんとおもてなししないとね。さっきからすごくうなされてるわね、パト。東京に来てから色々ありすぎたもんね、仕方ないか。仕方ないわね、たまには膝枕くらいはしてあげるわよ。膝枕といえば、確かそれなりに太ももが柔らかくないと寝心地が悪いって聞いたことあるわ。私ってどうなんだろう、結構筋肉とかあるし、硬い、寝心地悪いって思われたらどうしよう。うわ、何？なんだ、我が星が離散な主様よ、現実に来て早々膝枕をご所望か。ふふ、私の肉体は横の特訓バカとは違って肉質にもこだわっているからな、寝心地は素晴らしいぞ。ちょっと待ちなさいよ、寝る、出てきて早々いきなり挑発。おお、主の右腕、せっか、いたのか。今さっきがっつり認識してたでしょ。それにいきなり出てきて膝枕取らないでよ。それはすまない、あまりにも寝心地が悪そうだったからな。いいの、パトはこれくらいが好みのはずなんだから。ねえ、パト。あれ？クッションから岩石が出てきたよー。硬いのは自覚してるけど、岩石ってほどじゃないだろうがー。なんで現実世界に帰ってきたら俺せっかに殴られてんの。不憫で滑稽な主様、私はメリアに挨拶してくるから用件が済んだら部屋に来るのだぞ。ネルさん、せめてこの状況の説明と助けを。デリカシーが壊滅的な主様よ、乙女の太ももを岩石は私でも言わぬぞ。何のこと、知らないよ。
ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでいただけましたか？ぜひ気に入ってくれた人はチャンネル登録よろしくね。他にも再生リストで過去の動画を見やすくまとめているので、気になった人はぜひ見ていってね。ご主人、もう皆さんとお別れの時間です。寂しいけど、次回の動画でまた会おうね。次回も私たちの動画をよろしくね。それでは次回も、楽しんでいってね。